元松茂げは、日本の政治家。熊本県宇都市長。熊本県宇都郡三住町生まれ。三住町立郡浦小学校。三住町立大見中学校。熊本県立宇都高等学校卒業。1987年3月、熊本商科大学小学部小学科卒業。同年、三住町役場臨時職員に採用される。1989年。 熊本市の民間企業に勤める。1991年、宇都市役所に採用。2004年、自治大学校二部課程修了。2009年12月、宇都市役所を退職。2010年4月の宇都市長選挙で初当選。4月29日、市長就任。2014年、再選。2018年、無投票により参戦。 2010年4月4日執行。民主党、社民党、国民新党の推薦を受けて出馬。4選を目指す現職の田口忍、元市議会議長の浜口民衆らを破り初当選した。当日有権者数3299人最終、投票率 69.68%2014 年3月30日、執行。元市職員の中田武史氏を破り再選。 当日有権者数3213人最終、投票率63.31%、ありがとうございます。